ごめん。何に謝ってんのか分かってんの？バカにしたこと、失礼な。まあもうだからその単語言うなって私の前で。ごめん。じゃあ私もごめん。いや俺の方こそごめん。え、あ、うん、ごめん。え、っていうか逆に謝りすぎじゃね。なんだよ、難しい難解が。謝るっていうのは数の問題じゃなくて質の問題でしょ。そんなことも知らないの？だってほとんど謝ったことねえもん。マジで言ってんの？だって王子様だよ。それガチなんだ。超ウケる、爆笑。いや爆笑じゃねえよ。すげえ重荷なんだから、ほらこうやっておめえっつって。え、ウケる。本当に重いんだから本当に。王子が重荷って。そうだよ、こうやってほら。なんだよ急に。なんかもうどうでもよくなってきた気がする。あ、だってさ、こんな真っ白い格好してたよ。こんなに威張り腐った、中身も腐った、甘ったれの腐った、まあ、よくよく見ればイケメンがだよ。王子が重荷だってよく言うよ。なんか世界は広いんだなって思ってさ。なんだよ、だって本当のことだもん。なんかどうでもよくなってきた、失礼。なんかそうか、そうだ、そうだよ、世の中に男なんて。じゃあ私行くね。え、うん、あ、今、うん、今日は逃げないでお店出る。そうか、うん、じゃあありがとね。いや俺は何にもしてない。ないよ、あなたは何もしてない、ただの真っ白バカ王子。なんだよ、分かったよ、しつけえな。それでいいんだよ、あなたがただの真っ白クソバカ王子でよかった。え、あ、あ、うん。なんだよ、いや別に褒めたわけじゃないんだけどね。ああ、そうかよ。じゃあね。おう、じゃあバイバイ。あ、うん、バイ。あ、忘れた、これあげる、私もういらないから。はい。だからこれなんだよ。思い出瓶。思い出瓶、メモリージャーって言うんだけど、1年の初めに瓶を用意して、嬉しいこととか楽しいこととかがあったらメッセージとか記念品とかを入れるんだよ。そうすると瓶の中に幸せが増えていって、その年の終わりには今年はこんなに良いことがあったんだなって思えるわけ。まあ私のこの瓶の中には幸せしか残ってないんだけどね。いや、そんなこと。これを埋めに来たんだよ私。でももういらない。今度はここにあなたがたくさん思い出を詰め込む番。じゃあね。おう、じゃあ私のろくでもない思い出を空っぽにしてから使うんだよ。わーってるよ。Oh, sake.
よし、なんだこれ。ちゃんと季節を感じてちゃんとする。なんだよ、マジでマジウケんな。ちゃんとすると爆戦か。ちゃんと季節を感じてちゃんとする。なんだちゃんと。ちゃんと季節を感じてちゃんとする。ちゃんと季節を感じて。ちゃ回るゴロゴロゴロ扇風機、汗ばむ体は夜に咲き、埃りまみれた濃い目のシャドウ、鏡に映ったのは誰。